霊夢さんってゲームとかするんですか？あら、この私にそんな愚問を聞いちゃうのね。ゆっくり実況、で引っ張りだこのこの私だもの、ゲームに関してはプロフェッショナルよ。なるほど。まあ今日はこの私がスーパープレイを連発披露してやるから見てなさいさなえ。わかりました。今日は霊夢さんの華麗なるプレイさばきを頼りにさせてもらいま。霊夢さーん。注意、これは東方にわかのオープ主が暇つぶしと自己満足を兼ねて作成したファミコンソフトをスーファミでやるという、ただの茶番動画です。それでもいいよという方のみ。ゆっくりしていってね。死んじゃいましたね。さなえ。何ですか？カッパのリバーストリームってことわざがあるじゃない。なぜ英語にしたのかはわかりませんけどカッパの川流れってことわざならありますね。つまり私みたいなクロート手だれゲーマーであれ失敗と無縁というわけではないのよ。勉強になったわねさなえ。私小馬鹿にされていると捉えていいんですかね。まあ同じミスを繰り返す真似はしないわよ。霊夢さん。異変攻略の鬼と呼ばれたこの私が本気を出せばこの程度のゲームの攻略くらい楽勝よ。じゃあ最初から本気出してください。この私がついてるんだもの。今日中にエンディング画面を腹渡ごと引きずり出してやるから期待してなさい。誰の腹渡ですか？私のですか？言葉のあやよ。なんて悪趣味な表現。霊夢さーん。さなえ。何ですか？工房も木から落ちるってことわざがあるじゃない。ありません。いや、猿も筆の誤りだったかしら。ありません。いくらその道に引いてたものでも失敗がないわけじゃないのよ。勉強になったわねさなえ。油断禁物という戒めの世を込めたことわざを何の躊躇もなく言い訳に使うダメ人間プリはすがすがしいです。へへへへへ。褒めてないです。お願いですから画面見てください。少しは真面目にやってくださいよ。そもそも私たちがこうしてゲームしているのも霊夢さんがかなこ様と諏訪子様のデータを消しちゃったからじゃないですか。いやまさかあの程度の接触でデータがぶっ飛ぶとは私も思ってなかったのよ。まあ今日中には元の面まで戻してみせるから、安心しなさい。雑魚キャラにリングアウトさせられながら口にできるようなセリフとは思えませんね。あ、ちょっと、何どさくさに紛れて私のこと投げてるんですか？ごめんなさいね手元が狂っちゃって。いや、狂った手元でここまで私をピンポイントに集中狙いできるはずがないでしょ。不満があるなら言ってくださいよ。金くれ。それは傲慢でしょ。暇だ。待って、退屈すぎて泣いたことなんて今までの人生で37回くらいしかないので、退屈しのぎのつもりでアリスさんの家に行って退屈な現状に泣かされるってことは、ここに来た意味がないということじゃないか。白霊神社に行ってみても霊夢はいないし、アリスも今日は読書の日だっつって一歩も動かないし、こんなことなら来るんじゃなかったな。でも今さっき来たばかりなのにすぐに帰るってのも気がつけるし、読書以外で何か暇つぶしできるようなことがあればいいんだけどな。あ、そういえばおとつい開発した、どんな場所にいても目的人物の喋ってることを盗み聞きできる盗聴魔法をまだ一度も試してなかったな。いい機会だしまずは霊夢を盗聴するか。それにしても霊夢のやつ、白霊神社を留守にして一体全体何をほらご覧なさいさなえ、モハメドアリをも凌駕する私の圧巻のパフォーマンスを。霊夢さん。何かしら。お腹空きませんか？ないやつだからな。今どこで何をしているかなんて皆目見当がつかないぜ。もしかしてパチュリーのと。霊夢さんこの前ゲームうまいって自分で言ってたじゃないですか。私は得意な方よ。ただやっぱあれよ昨日コーマ館で昨夜と酒交わしたからその影響が出たみたいなことを。はたまたコーマ館で昨夜に食料ねだりに行ってたりすんのかな。昨日は何食べたんですか？フォアグラ。今日はエイプリルフールじゃないですよ。ほんとだってば、昨日コーマ館で昨夜に晩飯をねだりしたらレミリアの夕飯の味。盗聴魔法を使うか。霊夢さん。何かしら。3時のおやつにラーメンって。ああ、これ、ゆで卵が食べたくて買っちゃったのよ。なんで卵単体で買わないんですか？そうと決まれば盗聴魔法の呪文を唱えるか。シンプイプイのー。いきなりどうしたのマリサ。お腹もいっぱいになったとこよでゲーム再開よ。早くゆで卵食べてください。いつまで口の中に残してる気ですか？ほわたしやがるのよさなえ。目標の場所まではまだまだかかうねしょ。愛しのかにゃこしゃまとシュワホシャマの羽目にガン合うわよ。っていうかここ難しくないですか？一定の俺で飛びを振りましょう。一定の俺。ちょっと不覚にも可愛いと思ってしまった。しゃなえ。V。早主義はよしゃなえ。霊夢さんいい加減早くそのゆで卵食べてください。しゃっきの見た、しゃなえ、お茶のゲームエモアを食わせのアイアンファミガイファイはよ。何言ってるのかさっぱりわかりません霊夢さん。お茶アイゲンファミグアレよピフォベンデュボボクシュイじゃないの。なんで不機嫌なんですか？私の発言のどこが気に入らないんですか？シャのごまにゃさピミニクシャゴミシオナニョマハジャミジャミフェニョアニョレナシャイよ。とりあえず食べ渋ってないでさっさとゆで卵飲み込んでください。よし。成功だ。これであいつの会話内容を脳内で認知できるようになったことだし。しゃあなー。今度は何ですか霊夢さん。霊夢には悪いが試させてもらうぜ。ユジャファミファリファラウェウブワイシュジュデフィミニクゴニョシュゲズジュベジョゴイナシュニョヨユナヘファビリタシャゴミシオナニョマハジャミジャミフェニョアニョレナシエルソフ。はぁ、今の霊夢の声だよな。でも何言ってるのか全くわからなかったと。確かにあいつは今日の夕飯は酸素と窒素のソテーだの羊からの牛乳でうんだだのたまに何言ってんのかわからないこともあったが。日本語ではない別の言語を喋り出したことなんて今までに一度もなかったし落としどころを求めて視点を巡らせても納得のいく結論が見つからない。
そうだ、きっと盗聴魔法が失敗して音声が文字化けしたんだ。私の開発過程に問題があったんだな。この蛇私に似てない？もうジーバー系じゃねえじゃねえか。マリサ。ちゃんとした日本語が聞こえるってことは第一声の謎言語も霊夢の口から出たってことだろ。っていうか蛇に似てるって何？あんな獅子のない長細い爬虫類のどこに自信との類似性を見出したんだ。この後発感がいかにも。それともなんだ、ある一つの物事に肯定し続ける蛇のような執念深さを意味した一種の表現か。いつから文学に目覚めたんだので霊夢。いやでもあいつはさっきこの蛇って言ったな。特定の蛇と顔がそっくりだと言いたかったのか。一旦落ち着け霧雨マリサ。何のつもりで言ったのか知らないが蛇に似ているというさっきの発言も何かの冗談に違いない。とりあえずもう一度様子を伺ってみよう。危ない、刺さる。尻に刺さるって？うわー、刺さっちゃう。今のはきっと何かの間違いだ。刺さる、尻に刺さる。何が、蛇が。尻に蛇が刺さる状況ってむしろどうすれば生まれるんだ。図で表すとこういうことか。尻に刺さるって何？蛇って柔らかいイメージしかないんですけど、その蛇合気に加工でもされてるんすか？っていうかあいつさっき蛇のことを自分と似てるって言ってたよな。自分と似ている蛇が紙一重で尻に刺さるか刺さらないかという状況なんだよな今。ダメだ、こんな夏子ら感半端ない残念なイメージしちゃうかがね。あいつも混沌とした私生活を送っているんだな。っていうか実際の出来事がこの図通りならあいつ死に上げればいいだけじゃないか。四つん這いになる必要性がないだろ。危なかったわね。それにしても、動き早すぎんのよあの蛇たち。一匹じゃねえのかよ。何が？早苗、何ですか？あとどれくらい？あと4カゴですかね。この声は早苗だな。あと4カゴってのはなんだ？何の数字だ？そうか、蛇だ。今度は何なの？つまり霊夢は大量発生した蛇を早苗と共に駆逐してるってことだな。あと4カゴっていうのはきっと残りの蛇の数か何かだろう。これで合点か。ちょっと早苗さん、鬼畜すぎませんかねこれ。左下アンチですよ。残り数匹の蛇を相手にあの二人が負けるなんて考えられないけど、もうしばらく様子を見てみよう。それにしてもこのカエルたちもなかなかタフよね。カエル。なんだ、蛇だけじゃなくカエルも空いてるのか。これまたとんでもない異変だな。あ、そうか。霊夢と早苗はカエルたちを蛇から守るために戦っているということか。これならカエル好きの諏訪湖を戦争に持つ早苗がいる事実と辻褄が合う。我ながら大した名推理だな。終わった。やっと終わりましたね、霊夢さん。このようね。まだ口に入れてたんですか？普通に喋ってたからてっきり食べちゃったのかと思ってました。下のシャキを I 軸と Z 軸の方向に絶妙な感覚で曲げることへ、フォーにできた不定種を餌袋の代替として活用してたのよ。聞いてないです。カエルを守るために蛇と戦うなんて、あいつもお人よしになったもんだぜ。わかってないわね、社内。こういうのは長時間口の中に入れほくのが一番なのよ。口の中に入れる。何を？カエルを？今カエルを口に入れてるのか霊夢。雑食のお前でもまさか生の両生類には手を出すことはないだろうと思ってたが、まさかさっきの蛇に似ているって発言はそういうことだったのか。いや、逆に考えるんだ霧雨マリサ。おそらくあいつはカエルの命を守るために、カエルを校内で殺していたんじゃないか。そうだ、霊夢はカエルのために自らを投げ打ったんだな。優しいやつね適当。おめえはいいやつだよ。いきなり褒められた。もう、霊夢さんってば。口に入れて何分経つんですか？その卵。口に入れていたのはカエルの卵だった。あいつは卵まで口の中で殺しようとしていたのか。もはや親カエルの鏡じゃねえか。母性本能のくすぐられ方マニアックすぎんだろ。口に入れて何分経つか？そうね。1時間かしら。1時間。蛇と戦いながら口の中に。この状態が1時間近く続いたのか。我々の業界でも拷問じゃねえか。蛇との死闘は一段落ついたんだろ。早く吐き出せ。もう霊夢さんってば。早く食べてください、その卵。何食わせようとしてんだ。吐き出せ。そうね、そろそろ食感に飽きてきた頃だし。はい、ごちそうさま。食べた。霊夢がカエルの卵食べた。じゃあ霊夢は蛇からカエルの卵をこぼしていたのではなく、自分が食べるために蛇を駆逐して早苗と二人で独占しようとしていたのか。いやこれ完全にただの変質者じゃねえか。何が楽園の素敵な猫だよお前マジで一遍ケツに蛇刺されよ。ここら辺特に危ないですね。あ、トゲ。あらあら刺さっちゃったわね。刺さっちゃったのね。蛇、一番恐れていた事態が起きちゃったよ。カエルの卵を食べるときは蛇にケツ向けんなよ。いやそもそもカエルの卵食べるなよ。異変解決の相棒が両生類の卵巡ったあるケツに爬虫類刺さった哺乳類とかすなんてあんまりだ。いつから自然という弱肉強食の世界に足を踏み入れたんだぜ霊夢。こっちの世界に戻ってきてくれよ霊夢。カエルを巡って蛇と戦う親友の顔なんて見たくないのぜ。ところで早苗さん、何ですか霊夢さん。このゲーム残り何面くらい？ゲームの話かよ。一体何の話よ。この面を含めてあと3面です。もう少しね。よし、ここまで頑張ったんだから。最後まで気合い入れていきましょう。
そんなに強くテーブル叩いたら、